2残ってますね。あ、まだ2あるんだ。はい、明日 1? 明日1個ありますね。で、明後日1個。そう、まだまだ続きますよ、今日は。私はもう山場越えたから。あ、山場、今日山場だったんですか。そう、1日目にして山場だったんだけど。あ、そっか、2公演やったのか、今日も。そう、今日もう朝の9時から。じゃあ、あと1公演ですか。あと明日の1公演で終わり。あ、いいですね、うん、それはちょっとね、気が楽ですね。気が楽、もう結構山場です。だって朝1からやってましたよね。何時からやってたの？9時、9時。9時から踊り始めてたから。やばいよね。私も9時からです、明日。あ、僕の対話朝からだ。ほんと不思議な感じして、公演終わっても10時半だもん。早い。いやいや、寝てるよまだみたいな。そうなりますよね。そうだよ、確かに。びっくりしたことね。いや、もう頑張りますね、明日からもね。朝から晩までやってるんでね。はい。すごくない？だって3画面で見てる人いるらしいよ、ロキポとショールらしいですね。配信と今ちょうどパーティーどうなってんのって感じですけど、ね、どうやって見てんだろうね、すごくない、ね、これどうやってコメント、これもしかして更新されてないのかもしれない。みんなのコメント、あー、見れた見れた、やっとね。え、これもらおうよ。あ、確かに。まあ、ちょっといろいろ公演の話もしたいんですが、まずはちょっと12周年を記念して10月4日まで、明日までとか、明日までオリジナルアバターを配布しています。この配信中に、ギフティングを行うことで配布されます、はい、ぜひこの機会に星を投げてアバターをゲットしてください。そしてアバターを着替えて視聴してくださると嬉しいですということなので、ちょっとせっかくだから。そうですよね、だってもう明日までしかもらえないなら、ちょっともらいましょう。もらっとくしかない。なんかこの出ているこのグッズと、そうそうそう、同じ T シャツを着たアバターがもらえるらしいんですよ。すごいレアだよ。あとサイリウムを持ってて、本当だ、かわいい。もうね、変えてる人もいるんですけど、もう結構、そう、結構もうみんな変えてくれてるんですけど、だってこれ11時からやってるんだもんね。あ、そうだよね。結構早いうちからやってるから、やってくれてるんで、みんなすごい。ちょっとどこだ。探して、あった。スキー調べたら出てくるのかな、これ。星もあったもん、星投げたらもらえるのかな。もうもらえますか。何個か投げたらもらえるの？あ、これだ。毎日リレー。星くれ。ぜひもらってください。もうみんなでももうほとんどもらってるね。しかも12周年オメっていうあのギフトある。すごい。すごい。SKEのためのギフトなの。すごい。私まだニキちゃんだ。私もニキちゃん。ニキちゃん。ニキちゃんの。あのアバターにしてました。え、これどうやって、もう勝手にもらえてるんですか。あ、もらえてる。え、どうやって。ちょっと機械を見せて。女の子のやつにしました。あ、本当だ、もらえてるじゃん。やった。気づかずになんかめっちゃ星投げてたんだけど。もうもらえてますね。もらえてた、着替えを。お、いいね。私たちどこにいるんだろう。いや、だからもうすっごい下なんじゃない。そっか、すっごい下だと思う。きっとファンの人の方が場外です。場外か。もう場外です。そっか、見れないか、私たちが着替えてるところは、できた、はい、すごい、みんな着替えてる。すごい簡単にもらえるので、ね、ぜひ着替えて、ぜひ遊びに来てみてください。皆さんすごい、みんな着替えてるね。ありがとうございます。はい、ということで、うん、ここからはライブなどいろいろとお話をしていきたいと思います。はい。いや、何から話しますね。なんか結構ね、いろいろありますよ。今日そう、私結構盛りだくさんな一日だったんですよね。うん、すでに一日目から。そうなんです、ね、私は朝から会いたかった公演を、ね、もうちっちゃい子たちと一緒にやってきましたもん。見ました、ちょっと見てました。あ、本当？そんぐらいの時間に入りだったので、うん、あ、もう来てたんだ。そう、次の公演だったから見てて、そう、うん、頑張ってましたね。頑張ったんですよ。フレッシュに。でもやっぱ先輩だと違いますね、なんか。本当？でもやってたじゃん、うん、オシリウム会いたかった公演。やってました、昔。なんかさ、もう会場で聞こえてくる音楽が懐かしくない？懐かしい、もうなんかちょっと振りやっちゃいました、ね。え、そう、わかる。懐かしいなと思って。懐かしいよね。そう、うん、いいですよね、絶対思い出に残るし、あの子たちは。でもなんか振りとかも初々しくて、うん、あんな感じだったのかなって思って、恥ずかしくなっちゃう、なんか。すごい可愛かった、みんな楽しかったで、いいです。見てたよ、お尻のあの登場のゴリラの登場。そう、私はリスタートから出させていただいたんですけど、うん、そう、まず一発目はゴリラという、うん、
違う、もうファンの人も、うん、あのゴリラで終わりなんじゃないかって、なんかあ、石井先生ってまさかのゴリラ役だけみたいな、なんかね、急遽ね、あのゆうちに代わって、うん、アイリーと2人で出させてもらうことを発表したんで、うん、なんかまさかゴリラ出てきてると思わなかったから、みんなそうだよね、ちょっとそう、え、もしかしてゴリラだけって思われたかもしれないですけど、うん、まあ後半戦もしっかり出させていただいて、うん、最後まで出させてもらいましたけど、そう、なんかちょっと喋ってから吐けるのかと思ったらさ、うん、もうゴリラ出てきてすぐ帰ったじゃん。そうなんですよ、本当にやばいですよね。だから、え、帰んのお尻みたいな。え、みんな MC で触れてくれたかな、さすがに触れてくれた、みんな触れてたかな、触れてたかな、触れるよね、でもあんな、うん、あんなすごいことしたのが触れるよね。正直ゴリラだけだと思ってました。いやいや、もっと出させて、出させてよ、それは。さすがに登場面白すぎだった、すごかったよ、なんかカメラ独り占めしてたじゃん、だって。本当申し訳ないですね、ちょっと。でもこれもう話していいのかな、うん、あの、も本当は、うん、本当は私がこう出演するって決まる前は、うん、あのゆきちゃんがゴリラをね、やる予定だったんですよ ね、 意外、意外、うん、そう、で、で私が出演することになって、うん、もうなんかゆきちゃんがずっと、うん、え、せっかくならあの本家だし出たらみたいな確かやってたもんね、リスタって、出たら出たらってずっと言ってきて、なんかすごい言ってくんなと思ったんですよ、うん、でも私はあのアイリーと半分越して後半戦だけ出るよっていうのを言ってたのに、うん、なんか、え、マネージャーさんに電話してみなよみたいなで一緒に電話して、で、あ、でも結局マリア、あのアイリーがユニット前で、ね、そう、ユニット前で出るってなってたから、うん、ちょっと変えられないなみたいになって、あ、分かりましたみたいになったけど、うん、あの昨日だったかな、うん、昨日リハーサルとかで、うん、なんか急だったんだね、なんか、うん、マキコさんもついてきてくれて一緒に舞台監督さんに言って、うん、え、本気のやつじゃん、そうで変わってで、なんかなんでこんなに言ってくるんだろうなと思ったら、うん、ゆきちゃんがその、うん、出るって決まった後に、うん、なんか、いや、もう本当にやりたくなかったんですって、あ、やっぱそうだったなと思って、ゆきちゃんのそう、やけに様子がおかしかった、うん、なんかすごい押してくるから、うん、別にそんな、私も別にゴリラでめっちゃ出たいわけじゃないよって言ってたけど、うん、なんかすごい押してくる、おかしいなと思ったらやっぱ出たくなかったらしい、うん、そう、いや、よかったよ、お尻。で、私明日リセット公演やるの、明日の夜に、で、まあ、あのほぼ楽曲が同じなんですよ、そうですよね、リセット公演とリスタート公演で、うん、で、明日もやるんですよ、うん、ウフォンの方、うん、で、ちょっとオシリンがなんか美味しい登場の仕方をするって聞いて、うん、ちょっと明日のゴリラ役の人が、え、私ももっとやりたいみたいな、え、大丈夫ですか、結構なんか、え、ちょっと私怖いですよ、そっちのゴリラ役知ってますけど、え、ちょっと明日のゴリラの方がちょっとなんかあのスイッチ入っちゃって、オシリンのよくないスイッチですよね、え、そう、だからちょっと明日楽しみにするからさ、いや、怖いな、ちょっと生配信の生配信でやりすぎないかちょっと心配ですね、絶対本番テンション上がってやっちゃう感じの方なのでちょっと心配なんですけど、よくない火つけちゃったかもしれないな、これは。でもやっぱオシリンのやつ見てすごいなんか、うん、燃えてたよ、え、よくない、え、私何しよう、絶対よくないな、ちょっとこれは言ってた、ちょっと皆さん予想してみてください、明日のゴリラ生配信大丈夫か、これ大丈夫かな、止められちゃうんじゃないまさかのここまで頑張ってきたのに、ここまで急にみんなで繋いできたのに、なっちゃうかもしれないな、そう、楽しみにしててください、それも楽しみですね、ちょっと危険な感じするけど、もう本当アーカイブ載ってないかもしれない、だからもうぜひリアルタイムで見てください、もう何があるか分かんないんで、絶対リアルタイムで見た方がいいですねやばはい、そして今日は、うん、あとは私たち2人ね、うん、あのパジャマドライブ公演出させていただきました、本当に、え、めっちゃ楽しかった、え、楽しかったです、めちゃくちゃ楽しかったです、超楽しかったね、なんか1日で、うん、終わるのもったいないなって思うぐらい、ね、本当になんかフレッシュなメンバーに混ざらせていただいて、新しく覚えた公演だったから、私たちもそうすごい新鮮だったし、うん、なんか楽しかったな、本当に楽しかった、楽しいよ、なんか終わっちゃったっていう間に、なんかいいセットリストですね、うん、あれすごい、うん、盛り上がりがずっとあって、なんか、うん、かっこいい曲もあるし最後盛り上がるし、うん、なんかすごい汗びっしょびしょになってました気づいたらもう終わった後わかるね、いや楽しかったな、そう、あのパジャマドライブ公演のリハーサルやった時に、うん、ちょっとオシリンが移動がなんか大変そうで、なんか心配してんの私が、え、オシリン、あの移動大丈夫だったみたいな、間に合ってなかったよねみたいな、やっぱステージ広いからさ、ちょっとやっぱ移動とか大変だよねってすごいなんか心配、
をね、なんかしてね、声かけたら、うん、すいませんみたいな、立ち位置ちょっと通り過ぎちゃってなんかちょっと謎になんか動けませんをアピールしてきてそんなこと全然ですよ、してたよ、本当に、うん、なんか、うん、すごい、うん、2個ぐらい違う場に動いててあーってなんかでもやっぱ立ち位置がさ、いつもより広いんですよ、間隔が、ソーシャルディスタンス保つために、そうそう、だからさ、なんか歩幅合わなくない、そう、急がなきゃと思って、そうそうそう、やったら逆に通り過ぎちゃっためっちゃ急いでました、すいませんみたいな、通り過ぎちゃってそうなんだ、大丈夫でしたか、エモさんは全ての移動間に合いました、いや、なんかその、行きました、トゥーイヤーズ、トゥーイヤーズリートで、うん、あの 6.5 番から0番まで、あー遠いな、やないといけないってことは 6メートル半、え、そうってことですね、6メートル早い、1個が1メートルなんで、今回はなんか多いんですよ、だからそういう大変な移動が今回、うん、パジャトラ結構大変だったよねいや多かったですね、結構そう、うん、移動とかなんかペアになる振りが多かったので、うん、もう全部変わって、ほんと今回限りの、うん、って感じだったんですけど、大変でしたね、ちょっとね、その分だからめちゃくちゃ体力使うんですよ、今回の公演、いや本当にそう、そう疲れましたね、もう多分終わったけど、ミステイクやばくない、ミステイク、お皿のミステイクやばくない、はい、めっちゃ走りました、めっちゃ走りました、大丈夫ですか、めっちゃ食って出なきゃいけないんですよ、あの控えてるんですよ、明日間に合うかな、ミステイクは一番怖いんだよね、イントロ、間に合うかな、間に合うかな、あと2番行く時もちょっと遠いんじゃないですか、遠いね、遠い、いや本当あれも間に合うかな、なんか多分先生はなんかすごい私たちのことを運動できると思って作ってますよね、立ち位置そんな足速くないから間に合わない、間に合わないいや間に合うかだけみんなちょっと見届けていただけたらなって思いますけどね、楽しかったな、パジャドラ、いや楽しかったですね、でもなんか余韻に浸る暇なく、なんかティフの準備してくださいってなんか流されちゃって、うん、そうなんですよ、そう今回その相手がやっぱ連続してあるから短すぎて、短いね、余韻がなかったですね、私もそのリスタートからパジャマドライブ、うんうん、あのそのまま続けてだったんで、うんうん、もう30分しか時間なくて、ね、そう、それもすごいバタバタしましたね、めちゃくちゃ、だってもうレオナちゃんとね、うん、おしりんが連続だったんですけど、めっちゃ大変そうだもんね、めちゃくちゃ大変でした、頭切り替えの大変じゃない、ちょっとなんか整理する時間欲しくない、そう、みんななんか終わったってダブルアンコールの後やってる中、うん、もう急いで着替えてね、なんか楽屋帰ったら椅子用意されてて、もう鏡の前でビップやその間になんかドライヤー乾かしてもらってメイク直してもらって衣装着させてもらって出ました、うん、いや大変だよね、めちゃくちゃ大変だったんですけど、大変、やばい、でも本当思ったのは、うん、その30分の間にスタッフさんも切り替えてるわけですよ、いやすごいよね本当に、衣装さんとか、衣装さんもそう、うん、めちゃくちゃ大変そうですよね、すごい、それをずっと今までやってるのがすごいなって思いましたね、うん、私は1回その1回の30分だけだったけど、うん、それずっとやってますもんね、すごいよね、本当にすごいと思う、今もだってやってるわけでしょ、だってまだ半分いってないからね、公演12公演あるけど、大変、やっぱ本当スタッフさんが今回は大変だと思う、ね、優しい、ありがたい、ね、頑張ってほしい、本当に本当に、ね、私たちはもう3つ出たら終わりなんで、いやそうそう本当にそうよね、本当にすごいんですよ、うん、あ、確かに、何、あ、衣装、衣装問題ね、リスタートとリセットは同じ曲をやるので、うん、衣装がどうなるかとか、うん、え、そうちょっとだから今頑張って干してもらってそうですよね、うわちょっとごめん、着るからね明日、私たちめちゃくちゃ汗かいたごめんね、おしりんの衣装着る人誰だろうな、誰着るんだろう、誰かな、めっちゃ汗かいた、そう、そうだからさ、うん、リハーサルもここまで何日間かやってきて、うん、でそのリハーサルは衣装着たままやらせてもらって、うん、で本番って感じだから、うん、なんかもうね、うん、大変、大変、ノー選択、まあ、もうあるかもしれないですね私はもうね、うん、あの実は何家で洗ってきてます、衣装衣装っていうかその、はい、洗ってきてます、そうなんだ、うん、ちょっとやっぱ、うん、なんかね、ちょっと不潔なイメージあるじゃないですか、でも全然そんなことなくて、やっぱいい香りが大好きなんですよ柔軟剤の、
まあ衣装さんのね、うん、いつもね洗ってくれる柔軟剤が一番好きなんですけど、うん、でもしょうがない大変だと思って持って帰って、うん、毎晩洗って干して持ってきてますが私はだそうですよ。いや本当にめっちゃ綺麗なんですよ多分私全メンバーで一番綺麗ちなみにですけど何の自信そんなことやってる人いないですか多分私は一番綺麗なんですよねすごいなんか言うじゃん、うん、いや本当に自慢するじゃん本当に一番綺麗ですよちょっとね衣装さんもね、うん、また今日も持って帰るって感じな感じで言われるんですけどいやなかなか持って帰る人いないからねすごい粉洗剤じゃないですよもうジェルボールなんだ私うわすごいジェルボールなんか粉洗剤お家使ってますうん粉じゃない液体ですよね、うん、ついこの間まだこの間まで粉洗剤使って、うん、箱のこうやってそうこうやってすごいゆきちゃんにバカにされてすぐにジェルボールに変えましたジェルボールはいいのいい匂いがするのいい匂いするし、うん、なんか1個ポンって入れるあでも楽だよね確かにそう楽なんですよそっかそっか知らなくてこうやってそうやってましためっちゃ粉ちょっとあこぼれたみたいなやってたんですけど便利な世の中ですねあれはなんかさっきミナレンさんたちが言ってたやつは花さんなんかなんだっけなんか言ってたんですよねお尻のことじゃあ私もちょっとしか2杯だそうだ2杯って何ねえ何がどうやって話したんだろう2杯の話何どうやって裏話的なしかもさ2杯の話ってさ何の公演かも言いました言ってないのかそこまでは2杯ってめっちゃ書かれてる何いやまだこの後の公演の話なんですよあーこれから2杯やろって何じゃどうって話せばいいの2杯青木いやなんかとある公演であそうとある公演でね、うん、なんか本当は、うん、なんだろう膝下までの靴下なのに、うん、分かんなくて、うん、その着リハ、うん、全部衣装着てリハーサルする時に分かんなくて、うん、あの膝上まで伸ばして出てったら、うん、めちゃくちゃ笑われて、うん、別にそんなさ、うん間違えることあるじゃないですか。でもなんかよく伸びたね、よく足りたね。そう。なんか膝上で。いやなんかその膝下にするやつもクシュクシュってするからめっちゃ余ってるんですよ。うん、そんな余ったの伸ばすじゃないですか。そしたらすごい笑われて。それすごいなんかめっちゃ話題になってたらしいよ。そしたらそうなんかめちゃくちゃ笑われてて、うん、なんでみんなここなのみたいな。うん話してたら、うん、サリサリが普通に歩いてきた2杯だったそういうとこあるからなサリちゃんやっちゃうんだよなサリちゃんそれサリちゃん前座やってたよね今日前座があ前座やってたやってたびっくりしちゃったなんかどんなフレッシュな子が松村ラブやるのかなと思ったら今日の前座私って言ってあのソーダさん出てきたから今日サリサリやってましたね輝いてました今日いやもうちょっとね衣装がね、うん、やっぱ3公演ともなると、うん、どれの時どれ履くとかちょっともう分かんなくなっちゃってて、うん、大変なんですよまたとある公演では、うん、今度は膝下までなんですよ膝下までの靴下なんですよ曲によって、ね、で、うん、履いてで位置で困ってたら、うん、スズランさんが、うん、みたいなそのだけの靴下なんてあるみたいな言い始めてなんですかみたいなもっと伸ばしなよって言われて伸ばしたけどここまでなんか伸ばせないんですよそういう靴下もあるんですよややこしいよねもうちょっとあと靴下もう一個問題あったそんな靴下で話題つなぐすごくないパジャドラの中パジャマドライブの中間曲で、うん、あの靴下履いたんですけど、うん、まあ結構年季入ってるんで、うん、なんか普通に出てこうやって待ってたらノアちゃんがお尻みたいな靴下穴開いてるこう後ろ穴開いててもうすごい縫ってもらいましたけどそれはねリハーサルだったでもそれがお尻に当たったのが面白いよねいや靴下がピンポイントでもうちょっとね靴下問題多すぎてね、うん、ちょっと困ってるんですよ、ね、じゃあ私も靴下の話してもいい なんかありました靴下なんかさ、うん、会いたかった公演はその久しぶりにやったんだけど、うん、なんか昔ってめちゃくちゃ靴下がもうゴムがゆるゆるでみんなソックタッチやって会いたかった公演してたのやるでも今日、うん、すっごいゴムキツキツのなんでなんかちょっと違うやつだったなんで新しくなったんですかなんか新しいっていう多分違う靴下でああそういうことね多分もう小学今の小学生とかソックタッチとか知らないんだろうなって思いながらえそんなことありますいや知らないの知らないのソックタッチええー、
そんなことある？して公演してたんですよ。ノリみたいな貼って、うん、足に、うん、落ちてきちゃうから。知らないかな。知らないよ。使わないもんだってソックタッチ。使わないか。そんな、うん、ね、靴下のゴムゆるゆるなこともないもんね、なかなか。靴下の話めっちゃあるな。いや本当に。でも小物問題もいっぱいあるんですけど、うん、なんかあったかな。そう、ちょっとね、あともう一個ね、なんかミナルンさんに遊ばれてて、私はシアターの女神公園ですかね、うん、で、なんか帽子がまあ一個あるんですけど、うんうん、なんか変な帽子かぶらされます。あ、かぶり確定？もう言っとく。うん。あ、そうなんだ。言ってきます。変な帽子かぶるシーンがあって、多分配信で映るとあれ、オジリン、どうしたみたいになるかもしれないけど、楽しみだな。もうかぶらされてます。それは。最終日だね。はい。なんでも本当気にしないでください。変な帽子って何？メンバーを楽しませるためにそれやってるんで、もう本当気にしないでほしい。優しいね。結構さ、こういう周年のやつってさ、映像残るじゃん。残りますね。残るし、結構リバイバルするじゃん。それでもメンバーのためを思って変な帽子かぶってくれるの。なんか普通の帽子だったのに変えられたんですよ。なんか伝統があるからって、それが伝統。うん、なんか前その帽子かぶってた人もその帽子のかぶり方してたらしくて、うん、そう、楽しみ。絶対知らない人のが多いんですよ。誰もエモいなってなんない、エモいなってなんないやつなんですけど、まあでもしょうがないです。かぶるんで、楽しみ。ちょっと変だなって思ってもほっといてほしいなっていうのがありますね。ちょっと楽しみだね。みんな見どころたくさんだ。ファンの人知ってんのかな、これ。もう卒業されたね、どうなんだろう。先輩がね、うん、やってたらしいんですけど、 K2 の時に、 K2 の時にやってたらしいんですけど、でも知らないじゃないですか。知らない、まず知らないじゃないですか。知らないよ。もうみんなも別に今のところ知ってる人も、あ、あれかってなる人いないじゃないですか。知ってるよって人も、え、本当に知ってる？伝統ならしょうがないなって書いてある。そう、なんかその先輩に、うん、あのミナルンさんが、うん、え、星ちゃんかぶってるよって LINE 送ったらしいんですよ、うん、そしたらなんか、あら、まあお似合いだこと。誰？その先輩気になるな。なってないんですよ、あれ。おかしいんですよ。楽しみだな。みんな知ってるかな。見よ、シアター見よ。変なとこあるんですけど、まあ、それは気にしないで泣いてます。エモいなってなるか、面白いなってなるか、どっちかです。いや本当にあれおかしいんで、うん、ちょっとそれはじゃあ本当気にしないでいただいて、楽しみ。よろしくお願いします。え、ミナルンさんとずっと出てない？一緒に。あー、確かに。パジャマドライブ以外か。出てますね、一緒に、うん、そう、すごいね。全部いじられ、もういじられっぱなしじゃん。別にそう、衣装がね、やっぱいつもと違う、うん、あんま着ない衣装ばっかだから、多分新鮮で、うん、多分面白くなっちゃうんですけど。ね、ちゃんと、ね、決めるとこは決めるんで。面白い。そこは見て、だってさ、今日のパジャドラの中盤の衣装もすごいニットみたいなさ。めちゃ熱いやつね。なんかね、結構制服をな、着崩す感じで、そうそうそう、いろんなパターンがあったんですよ、うん、ベスト着たりとか、割と、ね、ブラウスだけとかあったんだけど、なんかお尻だけめっちゃ熱い。めっちゃ熱着なんですよ、うん、あれ冬物のね冬物の上着羽織るんですよ。びっくりしました。里顔とか、うん、めっちゃ、だってあれだけでしたよね。服だけでしたよね。シャツだけだったから見てびっくりした。そんな人いんのって思った。なんかすごいね。ちょっと熱かった。やっぱり衣装さんも楽しませようと、みんなをお尻に混ざって、いや、そんな本当いらない遊びですよ。混ざと、そう、うん、やっぱ場を和ませるためにお尻にそう衣装を当て込んでるんで。でもなんかそう、今回気づいたんですけど、うん、私基本、まあ、あの衣装って結構袖のバリエーションが多いんですけど、そうだね、もう本当全然袖ないか、うん、めっちゃ袖あるかどっちかしか来ないんですよ。私半袖が来なくて、うん、そう、それに気づいちゃって、うん、めちゃくちゃ暑いか本当に布がないやつを着てる。そんなことある？面白すぎる。いや本当にこれね、本当見てほしい。大体そうなってます、なんだろうね、私。半袖ないんだね。半袖あんまないですね。そう ないかあるかどっちかなんですよ。極端なんですよね、本当。楽しい。今度からみんな袖ばっか見ちゃう。衣装のお尻今日どんな袖かなって本当にゼロが100なんですよ。衣装もそうね、いろいろあるんで、面白い、見てほしいなって思いますね。楽しいよね、衣装、うん、面白い。
とはなんかグッズの話とかしますか。あ、いいじゃん。せっかくなんか用意してもらってるんでね、うん、今回ね、はい、この T シャツと、あ、これさ、しかも、あ、来たよね、私たち。そう、公園で来ましたね。公園でパジャマドライブのアンコールで来ました。あとなんか帽子もつけて、そう、帽子もあるんですよ。ちょっとここにはないんですけど、さっきもね、パーティーが始まるので、あ、してた、してた、みんなかぶってたんですけど、 S と K2 と E と3種類の帽子がありまして、ね、K2 は赤くてかっこよかったですよ。めちゃくちゃしっかりしてました、あの帽子。しっかりしてた。そう、なんかちょっと腰につけてたら重み感じるから。そうなんです、しっかりした帽子だった。っびっくりしてた。アンコールで初めてつけさせてもらって、あのパジャマドライブで、うん、でなんかあのスイフ、嵐に夢を見るんですか、うん、あの時にこう 手を振る振りがあるんですけど、うんうん、その時にバンって当たって、しっかりつば、このつばの部分しっかりしてガンってなって、もうほんとそのぐらいしっかりした帽子なんで、しかもおしゃれなんでね、ぜひゲットしてください。 T シャツも色違いがありますです。はい、ぜひゲットしてください。はい、そしてそしてね、これですよね。あ、規制ごとの規制ごとのやつグッズですね。マグカップね、なんか新しいよね。今まで T シャツだったじゃん。いや、思いました、マグカップなんだと思って。結構ね、あの6期生はちょっと今、ね、ネタ切れになってどうするってね考えたんですよ、めっちゃこのグッズを。え、でも6期は毎回なんかすごい凝ってるイメージ、うん、え、本当ですか、うん、毎年。もうね、ちょっと今回もねめちゃくちゃ迷ったんですけど、うん、あの今回はゆずきが描いた一人一人のなんか絵のモチーフ、うん、えー、かわいいのを描いてくれて、それをちょっと待って、お尻の魚ちょっとなんか雑じゃない。そう、結構ねゆずきパッパッパッって書いてたんで、魚歪んでるんだけどすごい。ちょっと独特な感じなんですけど、でも味があって、そう、でもね、かわいいからね、かわいい。ちょっとタオルもいいね、同じにしました。めちゃくちゃかわいい、いい、こんだけ自由にさせてもらうとね、いいですよね、うん、で私あの最終的に、うん、あのこんな感じになるよっていうのをマネージャーさんから伝えられて、うん、ご連絡取ってたんですけど、ちょっと予想以上に小さかった、うん、っていうのはちょっと今反省してますけども、今もう、そうですね、迎えるんですけど、ね、そうですよね、皆さんそう、うん、ゲットもうね、もしかしたらね買ってる方もいるかもしれないですけど、まあこれも、うん、かわいいですよ。でも小さくてかわいいですけどね、はい、こうやって飲む時にこうここに見えるようにするのがちょっと、あ、なるほど、ね、今回こだわりました。私たちはこっちから飲んでもこっちから飲んでも可愛い、確かにどこから見てもそう可愛いっていうのが私たちのね、これちょっとこだわりなんで、うん、はい、ぜひゲットしてください。いいですよね、これ普段使いできるからね。確かにお家で使える、ね、ご規制は写真にしました。いや、これ可愛い、思った、これ本当写真は一緒に選んだんだけど、うん、ちょっとやっぱあのくっついてるショットを多めにしました、うん、ちょっとソーシャルディスタンスが守られてないですね。そうで、この目隠しはどうしてもあの古畑さんが入れたいって言って、でもそれ入れるならちょっと香りさんも入れてほしかったけど、あれ好きなんだよな。3人でやったやつね、どうしかたところではありますけど、あ、香りさんちょっといないんですけど、まあいいですよね。でもそれね、こんな感じで、え、何ですか、左右にいるふわふわした生き物、怖いでしょこれ。ふわふわした生き物なんじゃ、最初あのなかったの、これここがなくて、うん、でなんかタオルを、うん、なんかさ、ゆうな絵描いてよみたいな、うんうん、なおちゃんにあの感じで言われて、うん、でなんか描きました。シャーペンで描いた。シャーペンで描いたんですか。シャーペンで描きました。これ何ですか、名前名前ないんだけど、うん、でもなんかちょっと私はツインテールっぽくしたのと、なおちゃんはピアスを、それぞれがね、おー、確かにこだわってる、めっちゃ。意外はめちゃくちゃこだわってる。こだわってる、みんな知らなかったでしょ。めちゃくちゃこだわってるな。これなんかロゴみたいなやつはなおちゃんが考えましたね。おー、うん、かわいい。そうで、なんかここがちょっと5期生だからなんか5枚にしようみたいな感じで5枚にしたんだけど、なんかちょっとシンプルじゃないって言って、うん、なんか貼り付けたものがなんかいる、ここになんかいるんだよな、これ名前募集中。ぜひ使ってください。いいですね。でも今後も使えそうなキャラクターで、うん、毎年これかもしれない。バリエーションなさすぎて、ね、いいですね、多分登場するんでこれからも。
もう2人だからなんかいいですね。いやそう2人すぐまとまりますよね話がね。だからグループラインとか ないからさ、もう、うん、あそっか2人の個人だから個人ラインで確かにどうするみたいな。いやなりますよね、うん、毎年迷いますよねこれね。そうなんかやっぱ人数多いとさ誰がやるみたいな、まずなんない。なります、本当になる。誰がやるみたいな、誰がなんかサブさんと連絡取ってみたいな。そうなんですよ、もうこれ本当大変で、6期ね、うん、もう7人ですか今、2、4、6、7人ですよね。7人いるから、うん、もう大変で、めちゃくちゃ。そうなんだ。そう、え、どうするって言ってくれるのがレオナちゃんで、うん、そうレオナちゃんからまず始まるんですよ、うん、来たけどどうする、うん、で、ゆずきってすごい LINE の返信早いから、早いね、ゆずきはえ、どうするみたいなの来て、うん、で、その後ぐらいに私が、うん、こういうのにしてみるみたいな言って、うんうん、で3人でずっと喋って、3人で喋ってんの3人でずっと喋ってあと4人で途中でなんかさきぽんがあいいね、ルカもいいねぐらいで、で決まった頃にクマとカワタがありがとうやってくれてってくるんですよ。もう最初からもう任せ、もうお決まりのパターンなんですよ。あの2人ちょっとどうにかしてほしいんですよ。じゃあもう来年は2人に任せたらあの2人に2人に考えてもらったら。そうでも意外といいやん、もう後から出してくるんですよ浜田とかが。そうなんだ、そうみんなちゃんと役割があってね。ちょっと7人いるとねまとまんないんですけどね。いや難しいよね。そう大変なんですよ、毎回そのねパターンがねちょっと決まっちゃってるんですけど。そうそう、やっぱ私たちも毎年考えてるのでね、もうあのそうやることなくちゃ大変な、でも本当に大変なんですよ。大変、だからちょっともうなんか6期生集まった時は急いでみんな写真撮って、これ使おうこれ使おうみたいな。あいいじゃん、いいじゃん。そう急いでもう写真撮ってますけど、うん、毎回ね、うん、そうもう大変です、毎回大変。でもちょっと今年は毎年と違う感じで、その確かにあのゆずきの絵っていうのがちょっと今回新しいかなと思います。可愛い、ゆずきだったの知らなかった、意外。そうゆずきがやってくれました。なんか他の規制のやつもすごいなんか個性出てましたよね。出てた。私8期生ですかね、めちゃくちゃ可愛いと思ったんですよ。そうあれ可愛いよね、これだこれ。え、いいですよね。え、タオルも可愛い。え、なんか誰のセンスなんだろうね、すごくない。夢の国のさ、あのあなんかあー、プーのやつじゃん。もう言ってるじゃん、もうプーのやつじゃんこれは。プーだねあれは。え、可愛すぎない？ロゴもなんかおしゃれ。誰がやったの？センスいい。天才だね。そのずるいね、8期っていう8をさ使うのも確かにいいですよね。ないよそんなの。なんかね、ないんですよね。6期生。可愛い、みんなおしゃれだな。あとなんかドラさんとかはもう本当。もうおしゃれすぎて、もう雑貨屋、そう雑貨屋のやつやん。雑貨屋に売ってるやつじゃんあれ。びっくりした、2度見ぐらいしたもん。何って、もうおしゃれすぎて雑貨屋。いやもう売ってそうだもんお店に。すごい気になっちゃった逆に。あ、佐藤川が考えたんだ。いやセンスいい。さすが。めちゃくちゃセンスいいね。さすがです。いいね、そういう子が一人いるとね毎年話もね進みますよね。うん、そうそうそう。可愛い。いいです ね、 いいね、うん、グッズも本当毎年ね個性的にね、うん、面白いんでね、ぜひゲットしてください本当に皆さんぜひ、うん、ゲットしてください。もうこだわってるんでね、マイコさんもプーって言ってたよねいやでも本当に可愛いからな、普通にいいよね、うん、普通にいいよねとか言って、ありそうだもん、だって売ってそうだもん。そう売ってそう、普通に可愛い、可愛い、センスいいな。なんかそのドライチはなんか湯飲みみたいな、なんか思ったマグカップなのに柄なんか湯飲み、お寿司屋さんにありそうな確かにあ、湯飲み用のやつじゃんね、ちょっとえ、なんかドライチ毎年結構個性的じゃない。個性的、なんかさ福笑いとか、そう福笑い、福笑い、うん、今回もでも可愛いですよね、タオルも可愛い。誰がやってんだろう。あ、タオルの絵はゆきちゃんがやってました。あ、描いたんだ。大幅に締め切りすぎてましたけど。ダメじゃん大幅に過ぎてましたけどね、必死になってやってましたけど。そう可愛い、どうゆき、いいな、ちょっと絶妙に似てるんですよねこの似顔絵がね、グッズのタオルの似顔絵がちかちゃん絶対あんなに顔の面積ないでしょ余白すごい、余白すごいんだけど、この余白すごいけどなんかどんちゃん可愛い、可愛いね、どんちゃん可愛いサリサリの歯とかね、あれ歯出てるの、歯出てますよサリサリの歯出てますよ
なんかサリサリがなんか、この髪色もちょっとこだわってたんですけど、あ、そうなんだ、サリサリもうなんか茶色がいいって言ってごね出したらしいです。いや最後らへんに22だからいいね。そうすごいごね出したらしいですけど、うん、納得してくれたのね。なんとか黒で、うん、なりましたけど、これ可愛いですよね。可愛い、いいね、いいな。やっぱちょっと絵上手い人というか、まあ、絵は個性的な方がいるといいですよね。でも絵はさんのもまあいいと思いますよ。そう、いや本当でも大事だと思う。そのセンスがある人、絵が上手な人が埋めるね、同期にいるってそうやつが大事です、ね、大事だと思う。今回ちょっと初めてあれでしたけど、ゆずきは描いてないけど、そう、ゆな描いてっつって。いや、いいと思います。シャーペンでね、描いたにしてはシャーペンで描きました、うん、シャーペンでコピー用紙に描きました。適当。そんな感じでこんな綺麗に出来上がるんですね。シャーペンでコピー用紙に描きましたけど、うん、いいと思います、本当に。はい、すごい、はい、6万人が視聴者数が超えたらしいです。ありがとうございます。でも今日みんながつないできてくれたおかげだね。そうですよね、朝から。はい、ありがとうございます。みんな見てくれて、ずっと見てる人とかもいるんですかね。いるのかな、ありがたいね。うん、ありがとうございます。ありがとうございます。そしてですね、これの他に、うん、12周年の公演 の、はい、あの公演別で撮って出し写真がある。あ、撮った。そういえば写真撮りましたね。撮った撮ったね、めっちゃ急いでみんなで。そう、急いでパッて4枚ぐらい撮ったね。そう、さっさっさと撮りましたけど、なんか12周年記念台紙付きらしいので。何それ、すごいね、販売されるんだ。ちょっと特別な感じに。いやでもファンの人は撮って出し写真大好きだから。そう大好きですよね。大好きなの。でもいいと思いますよ。やっぱ本当記念じゃん、なんか。そう、劇場公演とかの撮って出し販売してるけど、みんな結構公演にさ入れて持ってきてくれるじゃん。持ってきてくれる、これ公演入ったよみたいなね。だからぜひ、うん、あの見た記念にそうゲットしてください。ゲットしてください。私あのリスタートゴリラで撮ったんで、本当。あ、そうなの。はい、初めて撮りましたけどゴリラで。ゴリラで撮ったので。いいじゃん、ちょっとリスタートもぜひ見ていただけたらなと思います。ゲットしてください。はい。あと何、あと何、12周年公演別ランダム生写真セットの販売も予定しています。めっちゃいいじゃんね。この間撮ったやつですかね。撮った、あれ 撮りましたよね。撮った。そうなんかいっぱい着替え部屋から撮影場所がめちゃ遠くて、うん、めちゃ遠なんかもうマラソンみたいにこう脱ぎながらこう着替えて頑張って撮りましたので、頑張って撮りました。リハーサルの間だから本当レアな衣装。そうですよね、それこそ、うん、パジャマドライブもね。そう、 まさかそのチョイスかっていうの。確かに、じゃなかったですか、うん、結構楽しみ。はい、ぜひそちらもゲットしていただけたらなと思います。生写真いいよね、うん、いいですよねあれね、うん、私もアイドル好きだから生写真とか集めたくなっちゃう。集めたくなっちゃいますか。わかるよ、みんなの気持ち。あ、生写真。そうですね、ランダムですよね。そう、ランダムだからね。ランダムは沼よ。え、同じこと言ってる人いる、すごい。ランダムのオタクじゃん、私も。ランダムはそう沼なんですよ、やっぱ。いっぱい買っちゃいますか。推しがそう出るまでやっちゃうし。そうですよね、コンプリートしたくなっちゃうから。そうですよね。そう、3公演となるといろいろありますから。いや、頑張って皆さん当ててください。おじめを引き当てて。確かに大変ですね、じゃあファンの方はね。ゲットしてください、ね、うん、ぜひゲットしてください。ランダムの沼です、ね、この後はね、うん、何時だっけ、8時から制服の目公演。8時から公演するってすごいよね。すごいですよね、終わるぐらいの時間だから。いつもね。そう、だって10時に終わるんだって。すごい、大変だ。だからどんちゃんとかゆずきとかは夜10時に終わって明日9時から公演するんですよ。やばいですね、めっちゃハード。めっちゃハードですね。いや、しかも制服の目ってさ、きついよ。もう私たちはもう経験してるから。そうですよ。いや絶対しんどいの、翌日に来る公演。いや本当に本当にね、きついからね。え、大変ですよ、本当に。頑張ってほしい。頑張って、本当に。いやでも私本当はね、制服の目公演出たかったんです。あ、そうなんだ。大好きなんですよ、制服の目、本当に好きで。ちょっと出たかったんで
ですけど。私何出たかったかな。あ、確かに他の公演でなんかありますか。でも結構だからリハーサルとかをその、まあ、音漏れみたいな感じで見たり聞いたりとかしてて、うん、やっぱ僕の太陽を出たいなって思った。私やったことないけど。そうですか。やっぱ曲もいいし、うんうん、なんか可愛いよね。可愛いですね、うん、衣装もすごいもうブリブリで。ランランランとか大好き。あ、いいですね。めちゃくちゃ疲れますけどね。疲れるんだめちゃくちゃ疲れます。意外と衣装可愛いし。可愛いですよね、うん、あ、確かに新鮮かもしれないですね。やっぱやったことない公演って少なくなってくるじゃん、こう長くいると。やっぱ新しい子たちはもう3公演初めてみたいな子もいる。そうですよね。行って大変だけど、うん、そうだからだからこそなんかやったことないのもやってみたかったなって感じ、うん、確かに絶対大変だけどね。そうやってほしかったですね、こうなると。そうだから私たちは結構なんかエモい、エモいなって思う、うん、公演じゃない今回。結構ありますね。そう、私会いたかったもリセットもエモエモ。そうですよね、うん、確かに。そうそうそう、やってましたもんね。やってた。ガラスのアイラビューとかも久しぶりにやったあれやったんですね。やったよ。でもマイコさんもいたから。マイコすごい心強かったから。マイコさんもやったんですね。マイコさんもあの一緒にやりましたけど。そっか、懐かしかった。昔やったもん、ね、懐かしかった。そういうのも楽しめますよね。楽しめる、うん、いいね。いいですねシアターも好きだよ。あ、シアターね、うん、いいですよね。私もでも一応アンダーで何回か 3,4 回ぐらい出てたんですけど、全然覚えてなかったです。そう、練習し始めたら全然覚えてなくてびっくりしちゃいました、うん。でもなんかリカちゃんは今日なんだっけ、10年前の公演まだ覚えてたみたいな。パジャドラは結構鮮明に覚えてたって言ってたから、うん、すごい記憶力すごいなって思ったけど。でも割と確かに最初にやった公演って、あ、やっぱ残ってんのかな。めちゃくちゃ踊ったから。でも会いたかったとか、それこそ踊れる最初やってたから結構覚えてます。でも私も会いたかった、踊れたよ。ですよね。リオの革命とかもきついめちゃくちゃ踊れたけど、うん、いや、きつかった。久しぶりにやってもきつかった。あの、ギラギラの衣装着たんですか？ギラギラの衣装着たよ。うわ、もうあの、当時の。うわすごい。当時のやつ着てやったよ。うん、早着替えがね。うん、大変ですよね、あれね。だけどに行くやつとかね。みんな、もう昨日はね、ほとんど間に合わなかったんですよ、実は。昨日のリハーサル。あ、ちょっと見てました、多分。見てた、見てた。で、うん、もうみんな間に合わなくて。やばいね、これ。じゃあずっとボタンとこうやってつけてた。急遽演出を変えたんですよ、昨日。そうなんだ。そう、そうなんだ。それぐらい大変だったから。公演でも大変じゃん、あの公演の距離でも待機が大変なのに。 あの広いところでやったから大変だったけど、うん、今日はなんとか成功してよかった。できましたかね。あー、よかった。よかったです、ね。うん、どうですか、10期生は。10期生だから、うん、もう結構 SK で一番ぐらい10期と関わってると思う、うん、そうですよね、多分そうですよね、うん。全然喋るし、うんうん、あ、もうこういう子なんだなっていうのは、お、分かってきた。だいぶ分かってきました、うん、分かってきた。なんかもう私はあのそれこそやっぱ自粛期間あったから久しぶりに会ったじゃないですか、うん、しかもモニター越しだったので、そのリハーサルを見てて、うんうんうん、こんな可愛い子いたっけみたいな感じでめちゃくちゃ見ちゃいました、うん。でも結構雰囲気変わってるから、髪切ったり伸びたりもそうだし、うん、やっぱなんかメイクをなんか覚えるじゃん、うん、やっぱ入って、うん、SK に入ってから、うん、やっぱそれとかも結構あると思うな。めちゃくちゃ可愛かったです、見てて。可愛いね、キラキラしてる ねえ、うん、いいですね、うん、いいよ。あ、そう、青木ちゃん、青木ちゃんいるよ。あー、リカちゃん、リカちゃん、リカちゃんと同い年なんです。え、そうなんですか。そうなんだ、結構年上メンバーなんですね、うん。すごい変わってる。変わってる。変わってる。変わってるよ。そうなんだ。すごいなんか面白い。知らなかった。意外。関西人。関西人で。そっか、関西人だからか。ちょっかいかけたくなる感じ。そうなんだ。楽しみですね。みかちゃん。10期生と一緒に踊る日が来るのが。うん、そうだね。まだ私も多分これなかったらなかったと思うから、踊る機会一緒に公演したりとか。確かに。早く一緒に公演出たりしたいです ね。やっぱ今公演もさ、8人、6人か、うん、6人でやってるから、なかなかやっぱアンダーとかも、ね、ないですもん、ね、ないからね。余計ないよ ね。ユニットの衣装新調してないよ、もうほんと当時のまんま着てるよ。いやすごい。だよく見るとなんか年季入ってるなじゃん
もうなんかすごい昔から来てたんだろうなっていう衣装とか結構ありますよ。確かに、うん、ね、確かに青木氏、はい、あの表記が新鮮って書いてある。そうなんですよ。なんか立ち位置表とかも、うん、あの3日目は5日の日は全員で出るやつなんじゃないですか、うん、 そうだね、うん、それの立ち位置表を見た時に、うん、青が3つあって、あの青海と青木りっかちゃんと青木しおりと、うん、もうどれか分かんない。今まで青だけ見ればあここねってなってた。確かに、えどれだろうってなってめちゃくちゃ迷いました。だって最近さ、うん、衣装のさ、うん、なんか名前のとこお尻にって書かれてる。あそうそう、もう衣装さんも面倒くさくなっちゃって、ね、ちゃったお尻って書いてある。お尻かわいい。そうそれすごい新鮮なんですよ、この死がつくのが、うん、確かにめちゃくちゃ新鮮。いなかったもん、ね、そう2人になって大変だなって思います、うん、どれか分かんない。お尻って書いてあるよ。うん、そう書いてあるんですよ、ね、そっか、青海ちゃんも青なのか。そうそうなんですよ。なんか最初っていうか普通みんなその名字の最初の漢字で立ち位置を書かれるけど、うん、やっぱだんだんさ増えてきてさ、なんかフルネームで書かれてることがたまにいないいるよね、立ち位置にめちゃくちゃ長くなっちゃうやつ。かわいい。そう大変なんですよ、うん、それもね大変よ、うん、でも自分の名前すぐ見つけられるから、なぜか立ち位置の自分の名前ってすぐ見つかんない？パッて見つけられるから、もうめっちゃ探します。本当？なんかもう先生に、え私も名前ないですって言って、あここですって言われて、はい、恥ずかしい、恥ずかしいやつ、ちょっとやっちゃうときもありますけど、そろそろ私は連絡メールとかもすぐ名前見つけられない、自分の名前。え本当ですか、うん、それも特殊です多分。本当？全然見つからないです。なんかもうそういう、なんていうの、どこは長年いるから、なんか予測したあれかと思ってた。あ長くいるからかなと思ってた。全然もう見つかんないです。そうなんだ、私はもう。欲しい、ね、大変ですけど、でもまあ楽しいですね今のところね。え楽しい、はい、やっぱなんか疲れるかなって思ってたけど、アドレナリンってすごいよね、うん、出ますね、うん、今日も2公演だったんですけど全然元気よくやれました。元気よくできてる、うん、もう終わった後すごい眠かった。怖い、明日とか怖いですけど、ね、明日に来るの、いや明日ほんと怖いよ、明日疲れんのやだな。お尻明日朝からなんでね。そうですよ、9時からなんですよ明日はね、もうね待って、はい、ぜひ朝一から早起き、皆さん一緒に早起きして見ていただけたらなと。ファンの人もすごい、一日見てる人、そうですよね、うん、ありがとうございます。明日はその僕の太陽公演にやって、うん、手をつなぎながら公演があって、うん、逆上がりがあって、青春ガールズがあってリセットが出る。そう出ます、最後に出ます。最後なんですね。そう9時、9時じゃない7時か、7時から9時。これは結構ですね、じゃあ大変ですね。夜です、はい、じゃあもう今日見に来てくださった皆さんはもう、うん、朝一と最後は必ず見ていや見てくださいね、絶対見ていただいて、見どころたくさんなんで。そうですよ、もう、うん、リセットのゴリラが、ね、あゴリラ本当に見て、本当に見てください。同じゴリラとして私もだからまだ、うん、本人が何するか知らないから怖いよ、怖いよ、怖い。大丈夫かな、スタッフさんもヒヤヒヤしてると思う。なんかやらないかな、気をつけていただいて、それはみんなで全力で止めていただいて楽しみだな、やりかねないでね、本当、うん、まあ、それもちょっと楽しみにしていただけたらなと思いますので、見せてください、はい、うん、ぜひ見ていただけたらなと思います、はい、お願いします。そしてサインボードがあるんですね、うん、このあれこれなんか前と変わったのか、すごい、今日延長戦だから今日のメンバーのとこ、そういうことね。じゃあ私たちもこれ書こう、書きますかね、うん、ちょっとね、どこに行こうかな。これ明日もこれですか、明日もこれに書く、みんな書くのかな、うん、みんな書くんじゃない、まあ、ここら辺に書いておきますわ。もう誰か確定したって、ゴリラみんな予想してるらしい。予想してるの？わかんないよ、誰が。そうだよ、わかんないよ。だ直前にいいやって言って変わることもあるんだから。そうそう、またオスが出てきちゃう。う変わるんだから。朝出て最後まで待っててください。この時間まで。そう、ゴリラのために夜まで待ってて。私待たなきゃです。うん、そうすごいね、マイコさんがね、そう一緒にその舞台監督さんに言うに行ってくれたんですけど、でも決まった後、うん、受け入れてもらった後にずっと、じゃあリセットのゴリラ。
ちょっとなんか弱なるやんみたいな。いや弱くないから弱なるやんみたいな言ってて、ずっと心配してて全然弱くなんないですよって言って、弱くない言ってるんですけどね。開けました。お、開けました。はい、いいですね。はい、これすごい埋まるんですかね、最後ね、たくさんなるのかな。でも私明日も出るんですよ、ショールーム。あ、そうなんですね。何時だっけ。12時からゆきちゃんと出ます。お、押しゆきコンプリート確かに押しゆきコンプリート、それも楽しみですね。もう私たちはね、あの、もう12周年が終わったらちょっとご褒美でね、うん、私も食べに来る。あれ連れてってくるんですか、結局、ね、なんか昨日ね、なんかどうしても、もうなんていうの、美味しい ものがたらふく食べたすぎて、うん、ゆきちゃんと行こうって話してたの。で、なんか帰りの車の中でその話したら、おしりんがなんか言ったのが私に言ったのかなと思って、行きましょうねって言ったら、なんかゆきちゃんが、え、ダメだよ、うん、違うでしょみたいな。でも私に言ったと思ったんですよね。そう、まあでも行きますから、行こう行こう、うん、みんなで行きます。もう終わったら行くんで、はい、もうそれ目指して頑張ります。美味しいもの食べたい、はい。はい、ということで、もうそろそろね、はい、エンディングが近づいてきました、はい、皆さん今日は楽しめてもらえましたかね。楽しんでもらえましたか、ね、この後もありますしね、まだね。そうだ、制服の目公演、ね、みんな見るんじゃないかな、きっと、はい、そして明日は11時からこのショールームに、うん、ショールーム配信に、竹内咲ちゃんと佐藤果歩ちゃんが出演します。ショールームアプリをスマートフォンにインストールして SK48 特別配信ルームをフォローしておくと、うん、配信開始と同時にお知らせが届くので、はい、配信を見逃すことがありません。今後も特別配信を視聴するときに便利なので、ぜひフォローをよろしくお願いします。お願いします、ルームのフォローはパソコン、スマホともに画面の右上のハートマークを押すとフォローすることができます、はい。また配信画面の左上ですね、うん、今度、はい、左上にあるバナーをクリックすると12周年特設サイト、うん、ファンクラブへアクセスできます。まだライブの視聴券を購入されてないという方はこちらのサイトからアクセスしてお申し込みください。まだ買えるんですね。そう、まだ買えるものがありますね。あ、でもストリーミングプラスの1日投資券、見る箱は販売終了って書いてある。そうですね、それは終了してますけれども、他にもファンストリーム、うん、LINE ライブビューイングなど、見れる媒体がたくさんありますので、はい、ぜひそちらの方で。あ、そうだ、あ、そうか、アーカイブもあるんですよね。すごい、今回ね、いいね、見返せるの豪華すぎる。いや、豪華ですよ。だからこれ話した後さ、うん、あのもう一回ゴリラ見たり会いたかったのさ、衣装とか見たりもできますから、ぜひぜひそちらの方も見ていただけたらなと思います。はい、ということで、うん、ここまで、お付き合いいただきありがとうございました。ありがとうございました。お送りしたのは青木しおりと江子優奈でした。せーの、エブリデイ SK48 バイバイ。